やってない。はない。こんにちは。お仕事。お仕事。お仕事。まあお仕事。どういう条件？逆にどういう条件ですか？え？逆にどういう条件ですか？いや、今日初めて来たから、この辺のルール知らないから、どんな感じなのかな。いや自分からは言わないです。そうか。相場っていくらぐらい？相場も人によるので人による。言えない。それ男によって変わったりする？いや一緒？ゴム割りでいくら？いや自分からは言えない。言えないんだ。じゃあ1万とか。1万はやんないです。今はやんない。いちご。それだったら時間は1時間。1時間か。ゴムなしだと。あんまやんないんで。え？ゴムなしあんまやんないんで。この辺いつもいるの？いつもはいないですけど。いるとしたら歌舞伎。わかんない。何時まで？決まってないです。こんにちは。お仕事。条件を2で。2でゴム割り。ゴムなしだと。生外だけです。ホテルどの辺行くの？ホテルどの辺行くの？レンタルルームならレンタルルーム。2800円。トマト。トマト。あれ？もう1個は2700円のところもある。レンタルルーム。でもそこの方は白い。それはその客が選ぶと。どっちでもいい。ホテルならただ高い。どっちでも。